今日はですね、キリギリス、オスのキリギリスの鳴いているところ、これをね、前にもね、キリギリス特集結構やってるんですけど、前にもね、鳴き声を一度 YouTube に動画にこのチャンネルにアップしたんですが、後からね、実はね、ビデオカメラで撮った映像がね、出てきたんですね。で、結構ね、接写がこのようにできてるので、これをスローモーションにして、音もそのままスローなまま音で再現したら、結構ね、面白い音になったので、それをね、一切、BGM なしでスタートします。最後までいきます。